振り返ろう。8月は撮影でですね京都に行ったんですけれど、その時にお茶屋さん体験をさせていただきまして、舞妓さん芸妓さんの踊りを生でこう目の前で見せていただいてですね、すごく美しくて所作ですとかそういう美しさにもさらに感動して、自分も撮影で着物を着て京都の街を歩かせてもらって、すごく思い出深い夏休みになりました。夏休みじゃないね違うね、ごめんなんかアホなこと言ってるでも撮影と思えないぐらいすごく楽しくやらせてもらって、はい、いい思い出になりました。あとですね、お仕事で言えばユニクロさんの CM 撮影をさせてもらって、すごく緊張しました。はい、でもすごく楽しくやらせてもらっていい経験になりましたし、貴重な経験をさせてもらいました。8月はどんな8月でしょう。貴重な体験ができた8月なんで笑うの他の次は貴重じゃなかった。いやそうか。いや全部貴重だよ。あ、そうね。楽しかった夏休み。もう一回やっていい？楽しかった夏休み。夏休み。さっきも入り終わってんだけど夏休み。夏休み。リフレイするやつね。9月はですね、アジア競技大会の帯同というのをさせてもらいまして、JOC の一員としていろんな選手のメンタルだったりとか、そういう若い選手ですね、初めて大会に出場するような選手といろいろコミュニケーションを取ったりとか、そういう役目をいただいてですね、選手村に入っていろんな競技の試合を見に行ったんですけど、初めて選手じゃない立場で選手村に入ったりとか試合会場に行ったので、その時今までと本当に全然違って、目に映る全てがもう新鮮で、すっごい楽しかったです。本当にいろいろ見に行ったんですけど、射撃とか男子バレー、男子バスケ、女子卓球、あとは、本当にいろんな競技を柔道に行かせていただいたんですけど、やっぱり現地で見るスポーツの迫力、本当にすごいなっていうふうに改めて思いましたし、やっぱりスポーツって楽しいなっていうふうに思いました。それがすごく楽しかったというか、若い選手もたくさん出場していたので、また今まで自分が選手の時は自分の試合があるので、なかなかお話ししたりっていうこともなかったんですけど、いろんな選手とお話しして調子がどうとか、そういう話もできたのもすごく嬉しかったです。あとはですね、山口でフェスに行きました。結構大きめな規模のフェスがあるんですけど、そこで3日間あったんですけど、3日間全部行って最高に楽しかったです。マカロニ鉛筆さんとかクリープハイプさんとか、もうめちゃくちゃ盛り上がった最高の3日間になりました。あとね、初めてオールナイトニッポンゴールドっていうラジオ、一人喋りのラジオをやらせてもらったんですけど、それもすごい貴重な経験で、2時間ぐらいずっと一人でほぼ喋るんですけど、自分から振ったりとか、どうなんですかとか、こういうのを話すことがあって、インタビューしてもらうことは意外と慣れてたりするのかなと思うんですけど、自分で一人でお話を作って話すっていう経験がないので、すごく難しいなっていうふうに思いました。でもまたぜひもう一回またやってみたいなっていう思っています。はい、スポーツ音楽の9月10月はですね、新しく講演会デビューをしまして、一番最初はですね、所属の全農さんの職員の皆さんの前で私の卓球人生の奇跡というのをお話しさせてもらって、すごくやっぱ緊張しますね。やっぱ一人で喋るってすごい緊張するんだなっていうのを思って、インタビューって話を聞いてくれて
私のことを多分知ってくれてる方が聞いてくれるのがインタビューだと思うんですね。それに答えるみたいな、自分の言いたいことでも講演会だったりっていうのは私が自分が伝えたいことを最初からこう、一からやっぱり、ゼロからしっかり説明しないと伝わらないんだなっていう難しさがあって、インタビューとは全然また違う、難しさだなと思って喋ることは結構好きでおしゃべりな方なんですけど、また講演会となってそういう風にこう構成を考えながら話すっていうのはすごく難しいし勉強になりました。なので本をたくさん買って喋り方のこう方法みたいなのを勉強したりして、全然まだまだなんですけど、そういう、勉強もしていい経験をさせてもらいました。もっともっとこうレベルアップできるようにしたいなと思っています。あとですね、10月は自動車学校に通ったっていうか7月に入校したんですけど1回しか行ってなかったんですで10月にいやこれはいかんと、通わないと期限がやばいっていうのと、期限がある、行かなきゃいけない期限もあるし、ちょっと免許を取ってどっかに行かなきゃっていうか行きたいという、こう早く免許を取らなきゃっていう、いろんなところで免許取れたって聞いてもらってたんですけど全然だったので、10月から結構積極的に通ってます。あとはですね、テニスを見るのがすごい好きって前かすみんチャンネルでも言ってたんですけど、ジャパンオープンが有明であったのでその試合を見に行きました。あとダニエル太郎くんが昔からすごく知り合いで同じ事務所でもあって仲良くさせてもらっているので、太郎くんの応援に行きました。めちゃくちゃ白熱した試合で、もうすごいいい試合を見せてもらって、やっぱりスポーツって楽しいなって改めて思った時間でした。10月どんな10月だったろう、どんな10月ですかね、まとめるの難しい。寒いかと思いきや意外と暖かかった10月いい11月は、アナザースカイという番組でスウェーデンのストックホルムに行きました。スウェーデンはですね、初めて海外遠征試合に出た国際大会がスウェーデンだったんですけど、それから10回以上行ってるんですけど、すごい思い出深くて、2016年にスウェーデンのワールドツアーで優勝したこともそうですし、2019年にオリンピックレースで一番苦しい時期で1回戦でその時負けてしまったんですけど、苦しい思いをして、もうオリンピック出れないかもなって思ったいろんな思い出がある場所で、すごく試合会場にも今回行くことができたんですけど、すごく感慨深かったです。嬉しい思い出も悔しい思い出も、苦しい思い出もたくさんある場所なので、また改めてラケットを持たずにというか試合道具を持たずに行ったスウェーデンも改めて素晴らしい場所だなと思いました。オンエアは12月23日なのでぜひ見てください。あともう一つ11月のハイライトといえばですね、野球の日本シリーズがもうすっごく面白くって7戦あったんですけど、5戦テレビで全部見たんですけど、もう毎試合本当にもううわーみたいな、もう飛び上がりながら見て、もううわーみたいな、ここ勝負打ったーみたいなプレーがたくさんあってですね、阪神タイガースの日本一38年ぶり、あれすごいなーって本当に思いましたし、今年一回阪神対ヤクルト戦を現地で見ていたので、阪神強いなっていうふうに思ってたので、またその優勝した日本一のチームを生で見れたこともすごく嬉しかったです。ということで11月はスウェーデンとスポーツの11月またスポーツでも楽しいからね。12月は、週末はまずサンクスツアーに行かせていただいて、今回の富山、佐賀、秋田、北海道と4カ所行きます。すごく毎回サンクスツアーは本当にいろんな各地の美味しいものもそうですし、素晴らしい景色だったり、またいろんな場所の子どもたちと卓球をできるっていうのはすごく楽しみに毎回しています。あとですね、
この前ご飯食べに行ったんですけど、その時にお店の従業員さんの娘さんが卓球をやられてるみたいで、かすみんチャンネルの更新まだかなって娘さんが言ってるっていうのを教えてもらって、あ、かすみんチャンネル楽しみにしてくれてる方いるんだと思ってすごい嬉しくなったので、ぜひ12月中に更新するって言ったので、これ早く更新してもらって、はい、見てもらいたいと思います。なので12月はですね、どんな12月でしょうね。もう2024年なの？もうあと1ヶ月で2023年終わっちゃうじゃんの12月2024年は、卓球選手を引退して新しい初めての新年になりますし、新しいスタートの1年になると思うので、改めてこう卓球から学んだことを生かしていろんなことにチャレンジしていきたいなと思いますし、まずはやっぱり自動車免許を取れるように頑張りたいと思います。2024年もかすみんチャンネルたくさん更新したいと思うので楽しみにしていてください。2024年もよろしくお願いします。ありがとう。富山県氷見市の採掘ツアーを紹介したいと思います。行こうよ行こうよ近っでかっ、やばいこれハート。